の4番がついにメジャーへ。鈴木誠也選手のこれまでの人生と今後を占う。さあ先生、東京オリンピックでも全試合4番を務めた、元広島カープ鈴木誠也選手は念願のメジャーリーグシカゴカブスへと移籍されました。今現時点でね、開幕まで4戦ぐらいですけども、すでに3本のホームランを打つなど大きな活躍が期待されています。同学年の大谷翔平選手ばかりが、注目されるメジャーリーグですが、鈴木誠也選手のこれまでの人生でそしてどんだけ活躍するか、それを占っていただければと思います。で、彼も まさにこの木の上の甲子園の、すごいですよね。もうでこれ木の上がまさにバットですから、はいはいはい、はい、まさにこれ木の上もう2本バット持ってます。あら、もう、はい、もうぶん回してますね、はい。でこれ水の絵がこれ急所っていって、あのイチロー選手と同じそのまさに野球の勝負の強さを表してます。なるほど。じゃあちょっともう野球の申し子みたいな、はい、でこれまさに水極っていって、はい、まさに今水が強まってますよ。あら、じゃあ今ちょうどいい時期なんですね、はい。で行った方位がすごいです。これまさに虎、虎、虎の方位に虎年に行ってます。シカゴの方位、はい、ああ、うん、これがまさに大祭方位っていう、はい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 、これだから大ブレイクするけどぐさっていく、あのガサンっていく可能性あります。とりあえずとんでもないロケットスタートはできるっていう、はいはい、そうですね。へえ、でもこれこんだけ長くってことは結構鈴木誠也選手は長いこと活躍しそうですね。そうですね、可能性ありますね。で今もう水も強まって、これまさに触礁が来て、はい、これ名声が上がるっていうことですね。あら、いやもう今もう向こうでも、大ブレイクしてますから、じゃあちょっとメジャー楽しみですね。そうですね、はい。結構じゃあ先はどうですかね、コーチとかそういうのもありますかね。可能性十分あり得ると思います。これね、ちょっと広島なんで、ね、はい、向こうで長いこと活躍して、ね、で最後カープになんか戻ってきてもらったら、ね、黒田投手以来の、ね、なんか広島は待ってると思いますけども、はい、いや、いいですね。もう、うちのねこの作ってくださってる作家さんが野球好きなんで、ね、鈴木誠也さんの時だけこの説明の文章一緒になる情報がねめちゃくちゃない。他は結構淡々としてるんですけど、ね、大谷翔平選手の話とかも ねあんま関係ないんですけど書いてあるね。もうとにかくまあ今年はじゃあ結構期待できるっていう、活躍すると思いますね。あ、なるほどなるほど、ね、あのね奥さんが結構、ね、元新体の選手で、ね、しっかりされてるってことなんですけど、ね、なんかどうですかね、気をつけなければいけないとかなんかあったりしますか。そうですね、そうですね、彼の場合根がないのでなんかちょっと、はい、なんか地に足がついてないかもしれない。あ、なるほど、うん、ちょっとふわふわしてる感じ、ちょっとふわふわ、可能性ありますね。なるほどなるほど、確かになんかムードメーカーのイメージもあるので、それはちょっと結構そうかもしれないですね。でもちょっと鈴木誠也選手、ね、今年今とんでもない活躍で始まりましたから、はい、1年もしこれが続けばとんでもない記録が生まれると思います。応援しております、頑張ってください。さあ先生、1週間、旬な将来ライブありがとうございました。それではまた来月もよろしくお願いいたします。はい、皆様も占ってほしい有名人、芸能人、スポーツ選手などいらっしゃいましたら、コメント欄にどしどしお書きくださいお願いいたします。それでは先生またお願いいたします。よろしくお願いします。それではまた明日、ありがとうございました。はい。